面白すぎる。これは動画撮っときたい気持ちがわかるわ。風車最高。はい、OK。じゃあ設営完了しました。はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。で、入れないのこれ。それはどっちを？ほぼいない状態が作れる。お、素晴らしい。なぜなら水に貫ける土砂は。今現在。してる間にまだ他のことがある。はい。向いてていい。なんちゅう豪雨。このナイフで切った方がいい。あ、映るパンダ。大丈夫。はい、食べましょう。はいよ。ご
苦労様です。やっとこの時間が来ましたね。改めて乾杯。改めまして。じゃあ乾杯。乾杯。もう何も見えん。うん。うま。あ、美味しい。突然明るいです。ガラスかい。じゃあ飲みましょうか。いただきます。まずはキュウリから食べとこうかよし。ちなみ拝見。なんて食べにくい朝食なんだ。